どっちだった、こっちか。よいしょ。いや、何が映ってか分かんないな。よいしょ。うん、去年よりはまだ大丈夫。なんかすげえの立ってんな。かけだけしいじゃん。うんうん。石屋さんか。冷やしてんじゃない、なんか。石を。入り口って書いてある。投入口って書いてある。郵便ポストだ。へえー。誰が回収しに行くの？え、違うって自分家に配達してもらうやつでしょ。ちょっと待ってって感じ。何取ったの？いっぱいいる。ああ、まあ石屋さんだからかな。廃業したのかな。ちょんまげだ、ちょんまげ。ああ、福助。目標は1時半下山。葉わさびじゃなくて。食べてみたら？いや、食べません。なんだっけって言ってる時点でもうダメでしょ。だって葉わさびっていうことは食べれそうじゃん。じゃねえのかなと思って違うんじゃない？食べたら分かる。うん、じゃあ食べません。食べなきゃ大丈夫。何でもかんでも口に入れちゃいけない。浄土平の時になんか身食ってるおっちゃんたちじゃねえんだからさ。食ったよ私。あ、食ったんだっけか。野生のブルーベリーだっけか、うん、そうだねっていう味。これいつも何だかっけか、あの赤い実なんだっけなと思ったけど。現在の時刻は10時36分標高は88メートルです、うん、登山口気をつけて行ってらっしゃいます。 2.32 キロ結構でもないけどそこそこ距離あったな。1時間半くらい。なんか日陰がすごい寒いんじゃなくて、その辺に風穴でもあんのがつうか寒いな。サバーってする？うん、急に。まだ春じゃね。春でしょ。花粉にビビりながら生きてんだから。でも昨日よりも全然楽だけどな今日は。帰った後が低い。うん、そっか。そこにピンってついてるけどどっちなんだろう。ああ、帰り道はこっちから帰るってこと。これじゃなくてもうちょっと先だよね。あ、そうだね。あ、この点線の道か。これはその分岐ポイントを通らないで行く巻き道なんじゃない。この点点点って書いてあるから点線が登山道だから。それは黄色いのは山っぷでナビしてる道だからさ。こっちからも行けるってことなんじゃん。どうせ帰りそっち通るからこっちから行ってみる。なんでもよ、うん、なんでもいいけど、こっちはなんでこんなとこ来たのって言われるかもしれない。ないよ。ん？道ですよ。もっとすごい道いっぱいあるんだ。現在の時刻は10時46分標高は120。野生のラジカセがあったよ。本当だ。近づくと噛まれるかもしれない。野良だからね。うん。上登るの？これが道なのか。ピンテはそこなんだよな。でもそっちが上にあるのは道なんだろうな。これをまさか上がっていくわけじゃないだろうけど。ああ、ピンクテープあった。あったってことはこれはそっちじゃなくて向こう行くってことか。そこが道なんだと思ってる。どっから合流するんだろう。踏み跡はこれだよ。これはでも獣道なのか。ここから無理くりそこ上がっちゃうか。いけるよ。そっち行った方がいいけど、そっから上がった方が楽か。よいしょ。どっから曲がるんだよ。その辺から登ってこれるのかな。え、ショートカットじゃない、ショートカット、これだな。違うか。まあいいや、とにかく戻ったんだからいいや。もう1キロ歩いた。5合目だ。30分。こっから1時間くらいってこと。よし、うん、現在の時刻は10時56分、標高は129メートルです。まあなんか地震で崩れたりとかありえんだな。ちょっと上りになってきたな。帰りは滑りそうだな。ぬるぬるして。
だ花っつう花はまだ咲かねえんだな。熊っぽくしただけなんじゃないか。こうかナイフかなんかで切ったみたいな。こんなんかや熊のあれって。もっとベコベコって引っかかって剥がれんじゃないの。熊？熊いるぜってサバイバルナイフかなんかで切ったみたいになってるけど、あんなにナイフで切ったみたいになるのかや。俺が見たことあるのはもっとなんか皮ふっちゃけてブヨワってなってたけどな。結構ここから登んだな。現在の時刻は11時6分、標高は167メートルです。こんにちは。こんにちは。じゃあ、よいしょ、じゃあ、よいしょ、地獄目、よいしょ、うん、ちょっとだな。でもあと500、8、600くらいあるのか、うん、よいしょ。現在の時刻は11時16分、標高は214メートルです。9合目あとちょっとだ。さて、あとちょっとでも300メートルとかまだ。これ登ったら山頂だ。時刻は11時26分、標高は253メートルです。よし、やばい、鼻に来てる。あと25メーターくらい上がればチャンスじゃない。なんか景色良さそうだな。よいしょ、着いたかな。おお。よいしょ、到着。現在の時刻は11時36分、標高は303メートルです。二等三角点なのかな。二等三角点なのかな。ポチッとな。花粉がきつい。標高306メートル。よし、下山するか。ん？汗び？こっちがいてる。何？こっち。どっち？ちょっと降りてる。ああ、本当だ。日が当たるからかな。さっき見た。見なかった。これからだね。もうちょい。あ、違うの。終わってきてるか。ここにもあるじゃん。いっぱいなってるやつ。なってん、咲いてるんだな。一つさ、綺麗だね、こっちの方が。シャラハテ。うん、シャラハテ。シャラハテ。よし、下山。現在の時刻は12時6分、標高は303メートルです。目がかゆい。ああ、これは結構時間かかんなきゃさ。おお。
枯れた。現在の時刻は12時20分。標高は174メートルです。しんどい。無気だな。よし、行こうか。現在の時刻は12時46分、標高は107メートルです。うん、はい、2個です。映りたくないっていう割には映ると2個って。そういうの、そういうの使われんだ。人間の差がある。そうなの。ミキティは何度もそれに騙されて。最近でもあの人さ、カメラ向けとポーズ撮ってんだよね。昔はなんか走って逃げてたんですよ。なんか道路に出たな。現在の時刻は12時56分。標高は100メートルです。100メートルって。もうあんなとこで撮らなくてもここにいっぱい咲いてんじゃん。そっか。そう言って自分でそこでパシャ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 撮ってる。ダメなの？ダメって言ってないよ。ダメって言ってんの部署じゃん。ラーメン屋終わっちゃう。春だね。のどかだな。咲いてる？花が？生えてる。あ、生えてるな。クレソン花咲くんだっけか。じゃあ。あ、はい、わかりました。はい。昼休みが終わったらダンプがじゃんじゃん来るとか。ね。まだまだ。まだまだ。うん。そう。現在の時刻は13時6分。標高は92メートル。あと10分くらいかな。この。うん。野生の富士草。野生の富士草だ。ノラとか意味わかんねえ。そろそろトラックが来んじゃん。じゃあ、来ちゃったよ。下山。よいしょ。ああ、惜しかった。